瀬遊水地は茨城県古河市の北西に位置し、茨城県、栃木県、群馬県、埼玉県の4県の県境にまたがる。面積3300ヘクタールで日本最大の遊水地です。洪水などで河川が氾濫した時にその水を一時的に貯めて下流へ流れる水量を減らすことを目的としています。平野部に作られた日本初の多目的貯水池として重要な役割を担うとともに、人口にもかかわらず豊かな生態系と景観の美しさを誇っています。